皆さん、こんにちは。マグダレナ・ツェブラと申します。ポーランド人です。本日の課題は、ロンドン、七転び八起きです。今回また、サー・ピーター・パーカーのスピーチコンテストに参加する機会に恵まれました。非常に嬉しいです。去年のコンテストは、とても良い経験でした。特別賞をいただいたのはもちろん嬉しかったですが、それより新しい友達ができたこと、皆さんの前に立って自分の思っていることを発表できたことです。そして英国ニュースに掲載された自分の写真を見て、ああついに自分もセレブ仲間入りをしたのだと思いました。本日はまたこの舞台に立ってドキドキしています。審査員の皆さんの中で X ファクターのサイモンさんが座ってないと確認して、ちょっと安心しました。本日の課題ですが、日系企業で働いて学んできたこと、それを今どう生かしているか、また運と努力の絡み合いについてお話しさせていただきたいと思います。ポーランドで日本学科を卒業してロンドンに来て2年4ヶ月です。その前にポーランドの東芝の工場で通訳の仕事があると聞き、全然通訳の経験がなかった私はすぐ連絡してこの仕事を勝ち得て5ヶ月間通訳者として働きました。そこで通訳者の役割の難しさがよくわかりました。通訳者は文化や国民性の違いを考慮しなければなりません。また自分の意見があっても議論に巻き込まれてはいけません。しかし同じチームで長い間働くと、これはどんどん難しくなります。私はもともと歯に衣を着せぬ言い方をしているものですから、臨機応変に対処しなければならないと思いました。東芝で正社員のオファーをいただきましたが、ロンドンに来ることにしました。その時これはいい決断かどうか 100% 分かりませんでしたが、まあ骨折りなくして利益なしと思いました。ロンドンには日本の会社がたくさんあるだろうと思いました。最初はちょっとつらかったです。ポーランド人に対して態度は時々若干見下すように感じました。しかし相手は私が日本語で話せると聞いたら珍しい顔をして、私に対する態度は180度変わりました。日本語は私の秘密兵器のようなものでした。運よくすぐパソナでオフィスアドミニストレーターの仕事を始めました。そこで日本語や英語のビジネスメールの書き方や PC の使い方は随分上達し、仕事に役に立ちました。運が良かったといっても、私には何ができるのか、また何をやりたいのか全然わかりませんでした。大学の専攻は日本語と日本の文化でしたし、修士論文は美しい平安時代のカナについて書きました。しかしこれは仕事に役に立たないとよくわかりました。もちろん日本語で話せることは非常にプラスですが、やはり日本語能力は仕事に使う一つの道具にしか過ぎないとよくわかりました。私が望んだのは、私を雇う会社が私の潜在能力を認めてより発展させることでした。残念なことに次の仕事はお茶組の力しか発展しませんでした。面白いことに、そこで働いている日本人は一回も私にお茶を作るように頼みませんでした。しかしあるヨーロッパ人はお茶を飲みたいときに舌打ちの音を立てて喉が渇いているふりをしました。
もしそれを無視したら、音を大きくして、誰かお茶を作ってくれないかと頼みました。給料は悪くありませんでしたが、毎日 PC に向かってインターネットや自分のマニキュアを見て、一日中日本語で一言も言わずに過ごすのは私にとっては時間の無駄だと思い、自分から辞職しました。この会社を辞めてからすぐ東京会場の受付で店舗の仕事を見つけました。もうこれよりいい仕事が見つからないと落ち込んでいた時、そこで取締役の秘書と仲良くなって、アセットマネジメントで正社員になる機会があると教えてもらいました。今のマネージャーとお会いしたらすぐお互いに息があって、第二次面接のチャンスをいただきました。面接が終わったら、はあ、ダメだとちょっと諦めましたが、その時今の社長からここで働いてくださいと言われ、嬉しさのあまりショックを受けました。人生は面白いですね。実際は私が日本語を勉強し始めた時、将来金融企業で働くとは一度も思いませんでした。新聞を読む時、ビジネスや経済のニュースのページを必ず飛ばして、社会ニュースや文化を中心に読んでいました。現在はできるだけ毎日ビジネスや経済ニュースを読んで、この世界の動きを理解するように努力しています。また会議や私の上司の話の中でわからない表現を聞いたら、すぐ辞書で調べて、それでもわからなかったら上司に聞いています。世界は狭くなりました。グローバル化が進んでいる現在、ポーランドの女性はイギリスにある日本の会社に勤めることは珍しくはないと思います。また私と似た経験をした女性は何人かいると思います。いろいろな仕事をしながらどんどん経験を積んで、ついにやりがいのある仕事が見つけられました。何か目的を求めている皆さん、絶対諦めないでください。私は第2回目の試験で日本学科に入りました。ポーランドで日本学科は非常に人気のある学科で、だいたい200人中15人しか入学できません。最初は失敗してものすごく悔しかったですが、どうしても日本学科に入りたかったので、次の2年間死に物狂いで勉強しました。その結果、次の年日本学科の試験で高得点で合格できました。今の会社に勤める前にいろいろ苦労しました。しかし七転び八起きと思いながら諦めませんでした。もし最初から全部はうまくいっていたら、今の私はここに立っていなかったかもしれません。運はいろいろなところで転がっていると信じています。しかし全部を運に任せるわけにはいきません。チャンスが現れてから努力するのではなく、チャンスが現れる前に努力しなければならないと思います。私はこれからも成長を目指して努力するつもりです。皆さん、ご清聴ありがとうございました。どうもありがとうございました。ポーランドで日本語学科の試験を受けたのは、なぜ日本語学科とか日本語を勉強したかったんですか？そうですね、この質問はもう何回も聞かれましたが、返事はそんなに簡単ではありません。短く言ってください。そうですよね。多分子供の頃、札幌の雪まつりを見て、その時、ああ、日本は素晴らしいなと思いました。しかし、あとは、日本の文化をもうちょっと勉強して、やっぱり日本の文化を勉強するために言葉が必要だと思います。日本語が
できたらいろんな日本語で書いてある本も読めますし、そうすればこの日本の文化をもっと深く勉強できると思います。学校終わって東芝で通訳をしたというんですが、これは日本語とポーランド語の通訳ですか？そうですよね。実際は卒業する前に前、東芝で通訳の仕事をしました。これは、両方ポーランド語と日本語の通訳もしました。そしてその時にはまだ日本に行ったことはなかったんですか？ありました。そうですよね。その時1年前に、筑波大学で1年間日本語を勉強しました。それでロンドンに来て、いろいろな会社に入ってると思うんですけども。そうですね。アップンダウンという話ですけども、まずアップの方から行くと何がありますか？アップはですね、やはり運が良かったです。例えばパソナに行って登録するとき、すぐあと、もう多分、1週間後でパソナから電話があって、うちに働いてくださいという。パソナで働いてる。そうですよね。これは非常に運が良かったと思っています。ダウンは、次の会社はあんまり、面白い仕事をしませんでしたが、そこもいろいろ勉強できましたので、そんなに悪くはなかったと思います。でやはりいろんな仕事をしていろんな面接に行って、これは結構、いい経験だと思いますが、辛い思いもいろいろ、頭の中に残ってあると思いますね。今はどうですか？今はアップの方ですよ。ダウンの方。今は確かにアップです。アップですか？これからもずっとアップですか？最後にですね、なんか自分が成長するためにこれからも一生懸命努力をしていきますという話ですけども、これはポーランド人の気質ですかね、性格ですかね。非常に日本的なんですけども。そうですか。どうでしょう。自分でそう思いますか。なんか自分ではやっぱり努力していきたいと。そうですよね。もちろん私が挑戦することが大好きです。やはりもう一つのチャレンジがあって、もし全部うまくいったらまた次のチャレンジを探さなければならないと思います。それは仕事だけじゃなくて自分の人生にとって。そうですよね。仕事だけではなく人生のことも含まれて、そういうのはやっぱりポーランド人の性格なんですかね。そういうことないですかね。わからないですね。そういう人周りにいませんか？すいません、そういう人が周りとかポーランド人の友達とかそういう家族にそういう人が多いとか。そうですよね。私のポーランド人の友達が私と似ている性格の人が多いと思いますね。でこれからも日本との関係は続けていって、日本にまた行きたいですか？もちろん行きたいんです。なぜ行きたいですか？なんで？美味しい日本の食べ物を食べたいし、あとはまた銭湯にも行きたいし、やはり日本は好きです。あとは日本に行っていろいろな日本語で書いてある本を買って、そのために日本に行きたいんです。日本に書いた本って小説ですか？小説とあとはいろんな美しい書道の本とか。書道、はい、書道やるんですか？やってないんですか？やったことがありますが、やはり難しくて見るだけが結構だと思って。頑張ってください。どうもありがとうございました。はい、頑張ります。ありがとうございました。